マップと敵座標の DMA 設定を適用しています。少々お待ちください。これで分かったでしょ。アースユニット降参すれば怪我しなくて済むよ。みんなこっち来て。これで分かったでしょ。みんなこっち来て。さて喧嘩の時間だ。即戦即決。誰かがやらないといけないことがある。私にしかできない。いや悪いね、僕は別に信徒じゃないよ。みんなこっち来て。ここがチェーンソーのうなり声が聞こえる。怪我をさせません。あれが敵か。医療プロセス開始します。りんごちゃん今日もよろしくね。黙れ。あなたは死なない。これで分かったでしょ。りんごちゃん今日もよろしくね。鮮血が武器を染め戦場を沸き立たせる。これで分かったでしょ。みんな安心して戦って。私がついてるから。黙れ。お前の攻撃をそう。降参すいや悪いね。本気で行くよ。即戦即。医療プロセス開始します。くたばれ。りんごちゃん即戦即決。降参する。りんごちゃん今日もよろしくね。即戦即決。痛みは抑えてやる。みんなこっち来て。誰が戦場で旗を武器にするんだよ。痛ければ叫ぶといいよ。少しは楽になるから。みんなこっち来て。治療モーこれで分かったでしょ。黙れ。みんなこっち来て。即戦即決。みんなあなたは死なない。死なせないように気をつける。これで分かったでしょ。黙れ。怪我はさせません。りんごちゃん今日もよろしくね。これで分かったでしょ。りんごちゃん今日もよろしくね。医療プロセあなたは死なない。これで分かったでしょ。くたばれ。りんごちゃん今日もよろしくね。いや悪いね、僕は別に。みんなこっち来て。全部片付ければいいでしょ。そんな簡単じゃない。めんどいわね。これで分かったでしょ。誰かがやらないといけないこと。くたばれ。誰が戦場で旗を武器にするんだよ。怪我はさせません。ロード完了しました。
誰が戦場で黙れ。誰かがやらないといけないことがある。私にしかできん。家族が傷つけられるのは嫌。家族を傷つけそうなものは全部壊すよ。さっさと終わらせるぞ。痛ければ叫ぶといいよ。少しは楽になるから。どうした？医療プロセス開始します。黙れ。目覚めろ。痛ければ叫ぶといいよ。怪我はさせません。どうした？ついてきて。はいはい、ここでたっぷり休ませてもらうわ。イオボーレント。痛みは抑えてやる。よく目を果たせ。あなたは死なない。死なせないように気をつけ。治療モード適用します。目覚めろ。痛みは抑えてやる。アップルパイ。目覚めろ。痛ければ叫ぶといいよ。少しは楽になるから。バラージュ。痛みは抑えてやる。怪我はさせました。戦場は命を奪い合う場所。誰もサプライズ好きだから好きに選んでね。バラージュ。降参すればよく目を果たせ。医療プロセス開始します。さっさと終わらせるぞ。アップルパイ。どうした？大当たりを引くのは誰かしらね。痛ければ叫ぶといいよ。全部片付ければいいでしょ。そんな簡単じゃないよ。めんどいわね。目覚めろ。治療も怪我はさせません。黙れ。あなたは死なない。死なせないように気をつける。どうした？バラージュ。どうした？くたばれ。あなたは死なない。死なせないように気をつける。どうした？大当たりを引くのは誰かしらね。ロックンロール。ロード完了しました。さっさと終わらせるぞ。どうした？誰かがやらないといけないことがある。私にしかできないことがある。
私がお守りします。どうした？3つ数える間に投稿のチャンスをあげる。ささっさと終わらせるぞ。どうした？3つ数える間に投稿のチャンスをあげる。誰かがやらないといけないことがある。私にしかできないことがある。3つ数える。くたばれ。バラージュ。彼らを観察して感染タイプを特定しよう。実験の役に立つから。痛ければ叫ぶといいよ。少しは楽になるから。痛みは抑えて。よく目を離せ。飛べ。アップルパイ。どうした？痛ければ治療モード適用します。さっさと終わらせるぞ。ディオポ。さて喧嘩の時間だ。3つ数える間に投稿のチャンスをあげる。さあアップルパイ。痛ければ叫ぶといいよ。少しはさっさと終わらせるぞ。ロックンロール。誰もサプライズ付きだから好きに選んでね。ロード完了しました。私がお守りします。黙れ。誰かがやらないと。誰もサプライズ付きだから好きに選んでね。どうした？バラージさっさと終わらせるぞ。ュ。誰もサプライズ付き。あなたは死なない。ロックンロール。ロード。痛みは抑えてやる。ディオポ。3つ数える間にあなたは死なない。死なせないように気をつける。どうした？この力どうか受け止めてください。ロックンロール。さっさと終わらせるぞ。大当たりを引くのは誰かしらね。降参すれば怪我しなくて済むよ。よく目を離せ。誰もサプライズ付きだから好きに選んでね。ロード完了しました。痛みは抑えてやる。ディオポーレント。誰もサプライズ付き。降参すれば怪我しなくて済むよ。大当たりを引くのは誰かしらね。ディオポーレント。
痛みは抑えてやる。いい連携だったね。ハイタッチしようか。